こんにちは。今日はね、日本のマナーがどこまで本当かっていうことについてお話ししようと思います。日本のマナーってよく、厳しいとか厳しすぎるって言われるじゃないですか。その本とかインターネットで、その日本のマナー100選みたいなものよくありますけど、そういう本とかウェブサイトで、日本人はみんなこれをしますみたいなことが書かれてるんですよ。でも僕の経験では本当にみんながやってるマナーと実はそんなに日本人が気にしないマナーみたいなものがあるので、それをシェアしようと思います。いくつか有名なものを紹介してそれが本当か本当じゃないかっていうことについて、説明していこうと思うんですけど、まず一つ目が電車の中では静かにしなきゃいけないっていうマナーですね。これは本当だと思いますね。たまに電車の中で、ちょっとうるさい人、めっちゃうるさくない、めっちゃうるさい人も、時々いますけど、ちょっとうるさい人がいるだけで、その SNS、そのツイッター、X とか、インスタグラムで、めっちゃうるさいやつがいるってさらされるんですよね。本当に良くないことだし、プライバシーとか、そういうの、全然ないなと思うんですけど、そういううるさい人とか、別にうるさくなくても、なんか電車の中で、変なもの食べたりしてるだけで、さらされることもありますね。変なものっていうのも、ポテトチップスとか、なんか、ほとんどの日本人が電車の中で食べないようなものを食べてたら、それを写真で撮って、SNS に晒すとかね、そういう悪いというか本当に良くないことだと思うんですけど、そういうことをしてる人が、SNS で晒されるっていう可能性もあるので、できるならこの電車の中で静かにするっていうマナーは、守った方がいいんじゃないですかね。もちろん電車の中で絶対に喋ってはいけないっていうことではないんですよ。その他の人の迷惑にならなかったら、別に話してもいいし、僕も友達と電車とか乗ったら、小さい声で他の人に聞こえないとか、他の人の、迷惑にならないぐらいのボリュームで話すことはあるんですけど、他の人の迷惑になるような大きい声で、話すとちょっとあんまり良くないんじゃないかなと思いますね。僕のポッドキャスト見てくれるような人は、絶対そんなことしないと思うんですけど、気をつけなきゃいけないっていうことですね。特に最近よくその SNS とかインターネットでよく見られるのが、なんか駅とか電車の中で椅子じゃなくて、地面に座る人ですね。外国から来た人でも日本人でも、地面に座っている人の写真を撮って、でこんな人がいましたとか、こんなことをしてはいけませんみたいな感じで、SNS にアップロードする、本当に良くない人もいるので、その人たちの言ってることも、ちょっと理解できるんですよ。電車の床とか、駅の通路で座ったら、他の人の迷惑になっちゃうので、僕もあんまり良くないなと思うんですけど、それを写真に撮ってその SNS にねアップロードするのはちょっとどうかなって思いますね。でもこの電車の中で、静かにしなきゃいけないって、そういう国もいろいろあると思いますけど、僕がカナダに住んでた時とか、ヨーロッパで旅行した時、例えばフランスに旅行した時とか、普通に電車の中でイヤホンじゃなくてスピーカーをその電車の中に持ってきて、でそのスピーカーに Bluetooth で、スマホにつなげて、でめっちゃ大きいボリュームで音楽聴いてる人とかいたんですよ。なので本当に国とかね、文化によって違うので、その違いを理解しながら、旅行したり住んだりするっていうのが、大切だと思うんですけど、カナダ、僕が経験したことについて、カナダでは普通に電車の中でスピーカーで音楽を聴いてるだけだったんですけど、フランスに旅行した時に、電車に乗って、でフランスではスピーカーから音楽を流して、でなんかマイク持ってラップしてたんですよね。なんかフリースタイル
っていうのかな、なんかラップしてて、で別にその人はそのお金を集めるためにするんじゃなくて、ただ自分が電車の中でラップしたいから、フランス語でラップしてたんですよ。でそれ見た時に本当に、カルチャーショックっていうか、本当に文化によって、他の人に対する、許容度みたいなものが違うんだなっていうことをね、感じましたね。で、次に紹介するマナーが、箸と箸で、食べ物を渡してはいけないっていうマナーですね。まあこれ日本のマナーについてめっちゃ知ってる人じゃなかったら、知らない人もいるかもしれないんですけど、このマナー一般的に日本でその箸を使って他の人の箸他の箸自分の箸を使って他の人に自分の箸を使って、他の人の箸に、食べ物を渡すっていうのはダメだと思われてるんですね。で、このマナーもめちゃくちゃ本当なんですよね。めちゃくちゃ怒られますね。僕も家族、子供の時とか何もそういうマナー知らないですから、箸を使って、他の人の箸に食べ物を渡そうとしたらもうめちゃくちゃ怒られるんですよ。なのでもう今はもうどんな状況でもその箸を使って他の人の箸に、食べ物を渡すっていうことはしなくなったんですけど、その僕の友達も、全然違う環境とか、全然違う家庭で育ったのに日本人の友達ですけど、その箸のルールはめちゃくちゃよく守るんですよね。さっき話した、箸から、他の人の箸に食べ物を渡してはいけないっていう、マナー以外にも、箸のマナーってたくさんあるんですよ。例えば何か食べ物を箸を使って、食べる時に掴みにくい、食べ物ってありますよね。例えば豆とかなんか丸いもの、じゃがいもとか小さいじゃがいもとか箸で掴みにくいですよね。でも掴みにくいけどその箸でその食べ物を刺して食べるのはダメなんですよ。ダメっていうか、マナーが悪いと思われるんですよね。僕もそれは絶対にしなくて、で友達も絶対にしないと。なんでね、やっぱ箸のルールが強いんじゃないですかね。他にもなんか鍋とか何でもいいですけど、その料理を食べている時にその箸を使ってなんか何を食べようってその食べ物の上で箸を使って、自分が食べたいものを探すのもダメなんですね。自分が食べたいものを頭の中で決めてからその食べ物だけを取って、自分で食べるっていう、そういうルール、そういうマナーもありますね。でも日本人と、一緒に食べないなら別にそんなマナーもあまり気にしなくていいと思うので、特に若い人だったら少しずつ気にしなくなっている人もいるんですかね。僕はそうは思わないんですけど、日本人と一緒に箸を使って料理食べないならそんなに問題にはならないので、大丈夫かなと思いますね。それから次のマナーはお辞儀の角度ですね。そのお辞儀の角度、いろんな日本人お辞儀が好きって、よく言われますけど、そのビジネスでは15度のお辞儀と、30度のお辞儀と45度のお辞儀のルールがあるんですよね。その15度のお辞儀、例えばその他の人と会社の中で、廊下ですれ違う時には15度のお辞儀をしてすれ違うとか、30度は他の会社の人を、他の会社の人を玄関で出迎える時とか、きちんと挨拶する時は30度ぐらいのお辞儀をしなきゃいけないとか、それからごめんなさいって謝る時とか、ちゃんとありがとうございますって言う時は45度めっちゃ深いお辞儀をしなきゃいけないっていう、マナー、ビジネスマナーみたいなものもあるんですけど、これはねあんまり意識してない人が多い
と思いますね。ビジネスのシチュエーションでもそのお辞儀の角度を気にしてる人あんまりいないと思うんですよね。じゃあ日本人がお辞儀をするときに、何に気をつけてるかっていうと、大体他の人と同じぐらいの角度でお辞儀するっていうことかな。他の人を見てその自分が変に見えないように、同じぐらいの角度でお辞儀したら大丈夫かなみたいな感じのことを考えてると思いますね。でも他の人と廊下ですれ違う時とか、謝る時はもちろんですけど、その全くお辞儀しないのはちょっとね失礼に見えるかもしれないので、全くお辞儀しないのは失礼だから、ちょっとだけ頭を下げることによって、尊敬を見せるっていうんですかね。そういうマナーはあると思いますね。で、今話してて思ったんですけど、こういう日本のマナーって、なんか、自分がこれをしなきゃいけないっていうことより、他の人から自分がどう見られるかっていうことを考えて、行動するっていうのが大切なような気がしますね。例えば電車の中で静かにするっていうマナー、さっきちょっと話しましたけど、それも、結局他の人から見て自分が迷惑じゃないかっていうことを考えた結果、静かな方がいいっていう選択になるし、他にもそのさっきの箸の例だったら、自分の箸を使って他の人に食べ物をあげる時って自分の口に入った箸を使って他の人の口に入った箸に食べ物をあげるっていうことですから、他の人から見てそれちょっとね、気持ち悪いというか、あんまり見てて気持ちいいことじゃないですよね。僕が潔癖症だからっていう理由も少しあるかもしれないですけど、そのほとんどの日本人にとってその箸を使って、他の人に食べ物をあげるのを見るのはちょっとあんまり気持ちいいことじゃないと思うので、結局その他の人にとってその迷惑じゃないかとか、他の人と、他の人に空気を合わせるっていうのが大切なんじゃないですかね。やっぱり日本ってその日本の大きな文化の一つに空気を読むっていうものがありますから、そういうのが大切なんじゃないですかね。僕もその子供の時とかそのマナーについて書いてる本とかマナーについて書いてるウェブサイトとか全然見たことないですけど、僕がなんでこんなマナーを知ってるかっていうと、僕の周りの人とか周りの日本人がどんなことをしてるかっていうのを見て、でそこから学んだところが大きいですから、結局マナーっていうより、他の人に迷惑をかけないっていうこの、気遣いが大切なんじゃないですかね。なのでその日本のマナーイコール厳しいっていうわけじゃなくて、実際はシチュエーションとかね、その場所の雰囲気にもよるし、その、同じ場所に誰がいるかとか、自分の友達がいるかとか、全然知らない人がいるかっていう状況によって全然違いますから、全部を完璧に全部のマナーを完璧に守る必要はないと思うんですけど、他の人から自分がどう見られているかっていうのを考えながら、行動するのが、安全なんじゃないですかね。皆さんの国にもこういう感じのマナーみたいなのありますかね。外国人として守った方がいいマナーとかもしあったら教えてください。そんな感じで今日は、日本のマナーがどこまで本当かっていうことについてお話しさせていただきました。それでは今日もここまで見てくれてありがとうございました。バイバイ。